台風通過6日目、安川沖の濁り状況はこんな感じです。当たりありましたね。どういうこと？別になんかゴミにかかって通るわぐらいのなんかごめんなバスちゃんアクティブ沖にやってきました。濁りは赤野井と、赤野沖この浜がちょっと濁りが停滞してていい感じかなというふうに思います。結構南エリアの方に行ったんですけど、インサイド側は結構水がきれいなところが残ってるんで、トップとかでもいけるかな。水温も下がらなければいけるかなと思います。